んの山本です。そうなったらダメなんですけどね。いや、ありがとうございます、本当に。いや、インドね、インドでレギュラーをね、このコンビクラブの、このカンナスコンビクラブというところなんですけども、ムンバイとこのデリーとありまして、でそこでレギュラーとありまして、で、僕はまあ、で現地で採用されるってことですよ。この現地採用される気持ち、わかりますね、ふっかふらです。本当にもう2点、3点、4点して、結局最後悪くなるの僕ってことですからね。このインドの中でまだですね、僕は慣れてない中でやるんですけども、実はなぜそういうことが決まったかというと、まあ、ここから言いますね。インドのムンバイで、僕はネタをやったとき、とあることがあってネタをやったんですね。まあ、はっきり言います。英語でなんですけども、下ネタをやったんです。で、インドというのは、まあ、ヒンドゥーの国、皆さんご存知だと思うんですけども、結構保守的です。で、コメディアンそんなに下ネタもしない中、僕は分からなかったから、Hey, yo, what's up? みたいなこと言ったら、今日はお子さんがいるので大丈夫です。よく言われました、僕の今回のショーですね。いろんなフェイスブックとかで下ネタを求められるっていうことを書いたらですね、日本語に来るときも、全員さん、大丈夫ですね、下ネタ。子供連れて行くんですみたいなこと言われて、そこは大丈夫です。皆さん大丈夫です。安心してます。もうプロで30年やってますからね。大丈夫です。言うときはですね、耳をこうやってくれってちゃんと言いますから、お子さんにね。大丈夫です。それでそれをやったんですね。すると、やっぱりお客さん、ドーンと引いたんです。僕、下ネタをパッと言ったとき、ドーンと引いた。しまったってことです。わかりますよね。インドでそういうことがあったら暴動とか起きるじゃないですか。ね、事故を起こしても暴動が起きるとか、そういう下ネタが起きても暴動が起きるとか、それかなと思ったら、オーナーがつかつかつかやってるんです。わ、めっちゃキレられるわと思ったんです。そしたら、グーって言われたんです。エクセレント、エクセレントって言われたんです。やってくれ、レボリューション、レボリューション、革命だよ。革命ですよ、これ、下ネタ。だから、僕今回求められたムンバイもデリーも英語で、ほぼ下ネタしかしてないんだ。すごいでしょ、これね。で、下ネタ、確かにムンバイも何回やってきたんですけど、本当に滑ります。まだまだ保守的ですからね、まあ、そこは僕は風を開けていかなあかんっていうね、そのことなんですけど、まあ、日本語ではそういうことは心配ないですので、皆さん安心して、今からですね、聞いていただきたいと思いますけど、で、今日もこれちょっと押してますよね。コミュニティクラブ側は、1時間で絶対やめてくれって言ってるんですけど、全然関係ないです。全部話は、本当は全部イエスとは言ってられないです。だから今日はたっぷりサービスでやりますんで、皆さん一つ最後よろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、これはスタンダムですけども、48個あるんですね。これ皆さんちょっと今日は時間なくて配れなかったので、いろいろあります。これ後半はね、下ネタを用意したんですけど、それはやめます。前半の方の、今日はね、インドで、やったネタみたいなのをまずやらせてもらいます。じゃあ、なぜインドで下ネタかというのを拍手いきましょう。拍手どうぞ。これ前回も前々回も来ていただいた方は分かるんですけど、僕はですね、インドに来た時に、まず、5年前ですよね。5年前に来たんですけど、その時にインドの笑いの神様という、うさんくさいバンガロールのおっさんに会いに行ったんです。めちゃくちゃうさんくさいですよ。いやもう神様が住みそうなとこじゃないんですよ。雑居ビルの中にいてるんですよ。しかも202ってよくわからないところです。ジーパンに T シャツ着てるおっさん外で怒鳴ってたんですね。何やこのおっさんと思ってたら、そのおっさんが我の神様やったんです。めちゃくちゃやん、それ。なんか塩のまとってね、わざとで金食えて、結構金を取りましてですね、その時に言われたのがサイレント言われたんです。笑いのポイントはサイレントだと、黙ることだと。なるほど、なるほどなんです。笑いやるときっていうのはやっぱり、まあってこう、そういうのが大切なんですね。こう、喋りとかっていうのもまあ大切です。で、それで僕はカンパスコメディクラブのムンバイでショーをやったら、なんと、2分間全部黙ったんです。コメディの大会で。そしたら、2位やったんです。これすごいでしょ。で、2位やったので、僕はまたそこからオファーがあって、もうインドなんか二度と行かんと思ったんですけども、実は去年そこに行って、もう一度やってきたんです。で、そこ行く前にまた我の神様に会いに行ったんです。次なんて言われるだろうと、ちょっと興味あるじゃないですか。ほんならそのおっさんですね、お次は白いのまとわないんです。 T シャツにジーンズのまま、はーいって言って、あ、どうもなんて言って、そしてそうやって、あ、お前の言った通り、俺分かってるから、何年か前にサイレントやってきたでって言ったら、インド人ですね、そんなん知らん言われまして、覚えてないんですね。で、今回教えてくれって言って、分かった、金くれ、また金責められまして、で、渡しまして、そして言われたのが手を切るわけで一言ですよ。エロス、エロスって言われました。大丈夫か、お大丈夫だ、ここは緩和するとかの国だ、大丈夫だみたいな
言われて、僕はよしやろうと思ってコメディアに大丈夫かってコメディアン、ああちょっとわからないけども試してみようって言われて、僕が出て行って、え、What's up? まだってこう言ったんですね。でそこからペッタリとみんなシーンと引いたら、オーナーが来て Great! もっといけ、レボリューション Really? まあオーナーが言ってるから大丈夫だと思って、僕は今日は言わないですけど、下ネタをガンやったんです。するとやっぱり同じ人間ですよ、インド、日本といってもね、もう溜まってるもんがありますよ。女性のですね、サリー来たですね、保守的な人たちが、僕がとんでもない下ネタを言ったら、ゲラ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 暴動を起こす勢いで笑いが来たんです。で僕が終わってからオーナーに呼ばれて言われたのが、うん、君にレギュラーをあげようって言って、僕は今回来て下ネタをやってる感じなんですね。だから僕はそれでは今回やったので、デリーはですね、今日もテレビが来てるので、ちょっとテレビではそういうこと言えないので、どんなネタが出るかですよ。英語のネタ見てもらってる方なら分かるんですけども、あのね、やっぱりこう韓国人と中国人と日本人の違いみたいなのがあるんですね。どういうことやってるかね、こう喋り方が違うと。お前ら一緒に見えてるけども、俺ら全然違うと。喋り方が違うんだと。まず中国語っていうのは、中国人っていうのは、ワインのコルク、ワインのコルクがお尻に入ってる感じ。これが中国語やと、ワインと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 って。で韓国語っていうのはそれを出そうとしても出れへん感じだと。そういうのよろそんなのすごいなーって。で日本語っていうのはそれが出た感じが、日本語はうんぱ取れましたねーっていう、これやったらこれ鉄板で受けるんですよ。鉄板で受けるんですけども、それをね、インドの他のコメディアンがガッと見てて、終わってから帰っていくんですよ。そうそう、コメディアンが、おいインドも入れろっていう、意味分かってない。だってインドの人から見たら中国人も日本人も韓国人もよく似てると。だから違いは何かっていうのをあえて教えるよって言ったのに、俺たちも入れろって言うんだよ。インド入れろ、どう入れろって言うねん。で、いや入れろ入れろ、俺たちも一緒だから、インドも入れて入れて入れてって言うんですね。でもね、自己主張だけ、自己主張するだけインド人なんですよね。びっくりしたのは、じゃあどうやって入れたらいいねんって言ったら、そのインド人のコメディアンが、そうやってこうパッと取れた日本の、うわーパッ取れましたねって、取れたワインのコルクをウリサマ君引っ越しに、面白いでしょ、面白いでしょ、おもろいから、そのあとも油を取って、他のコメディアン、俺も俺もウリサマ君を盗むパキスタン人を取りますこれ受けるからやれって、ええこと聞いたなと思って、なかなかアイデアがあってね。で今回もバンガロー受け入れて、僕はこう言って、バンガローの笑いの神様に聞きに行ったんです。なんて言うやろうなと思って、びっくりですね。笑いの神様もういなかったんです。どっか行ってるんです。ただそこにお弟子さんみたいな人がいてて、でも今回分かったんですけども、そこでやっぱ怪しいところで入ったアカン地区みたいなとこあるじゃないですか、まあ、こちらにとるの不可仙人の人が住むような場所だったんですね。あ、だからカメラも撮れないって言ってる中、僕はこそっと隠し撮りしてきたんです。お弟子さんが一人みたいにいましてですね、師匠から何来るから聞いてるかと、聞いてる聞いてる、今回は何やって言ったら言われました、インテリジェンスって言われたんです。もうすごいでしょ、笑いに必要なのはサイレント、エロス、インテリジェンス。その言ってるおっさん、インテリジェンス全くないような感じだったんですけども、だから今回はその3つをテーマにやってるという、そういう話になりました。ありがとうございます